はい、こんにちは。昆布チャンネルビログテキスト2となります。今回も引き続き空旅ということで、バンコク入国電車で市内行くぞ編とさせていただいております。今回お届けする情報、まあミニ情報になるんですけども、入国までのトイレ、タバコについて、アイコスについて、 Wi-Fi 簡易設定のお話、フリーシムのお話、空港からバンコク市内までの行き方などなど、まあ私個人の見解ですので参考程度にお聞きください。バンコクはね、あの根強い人気がありますので、皆さんそれぞれが行き方だったり、そのいろんなやり方はもうすでに把握済みだとは思いますけども、まずはこうやってあの飛行機から降りて、入国審査場の方へ向かいます。でね、入国審査場に向かう途中の一番初めのトイレというのはどうしても混むんで、まあ中間ぐらいのトイレに行くのがいいのかなと思っております。でちょうどね、中間ぐらいにですね、喫煙所があるんですよ。すごくあの大変ありがたいです。まあ6時間20分も乗ってたんでね、喫煙する方、タバコ吸う方はとてもありがたいゾーンになります。というのは入国審査場があのすごい混んでると、やっぱり30分1時間もかかってあの出国っていうことも多々ありますんで、まずは私はあの到着してこう歩いて一服場に毎回向かってます。でね、先ほども書いたアイコスについてっていうことなんですけども、アイコスはバンコクでは禁止になっております。危険物取り扱いというようなカテゴリーになってて、タバコのカテゴリーともまた違っております。なんでね、アイコスの機械も持ってって見つかると罰則になったりする場合があります。でアイコス自体こう大っぴらに吸ってると、まあ、の警察官が来て、バンコクでは禁止になってるんだからって言って、で実質その10万円だったり、いくら10万円ぐらいの罰金だったり、そういうのを取られたっていう人も実際いるようです。タバコ自体でも2カートン以上は持ち込めないんですよ、バンコクの方は。だから3カートン目がもし見つかった場合は、タバコの基準でいうと3500バーツが違反金ということらしいです。サザンガ級、まあ約1万円、1万500円ぐらいですか。はい、なのでちょっとアイコスはちょっと持って、今回私も持っていきませんでした。現地でタバコを買ってするようにしました。で、Wi-Fi のお話っていうことなんですけども、今ちょっと Wi-Fi 設定してるんですけども、空港 Wi-Fi っていうのが便利なのが使えます。空港に降りた時点で Wi-Fi、モバイルネットワークはオフのままですよ。オフのままで Wi-Fi だけオンにすると、空港の、AOT っていう記述のあるやつがこうバンバン入ってきますんで、それで設定していくと空港 Wi-Fi につながります。氏名と、メールアドレスと、あと旅券、パスポート番号ですを入力しなきゃいけないんですけども、基本的には全部適当で大丈夫です。名前もメールアドレスも、旅券番号も適当に入力して、でつなげますか、はいでつながるようになりますので、それで LINE 等々の Wi-Fi の LINE 等々の情報はつながるようになりますので、皆さんやってみてください。でこれが入国審査場の入り口になります。混んでる時はね、この半分ぐらいまで人がこうごった返すような時もあるので、そういう場合はもう本当1時間ぐらいを出国まで1時間ぐらいを確保した方がいいと思います。でこのイミグレーションを出るとカバンを取る場所になりますので、でカバンを取って、まあそのスーツケースをこう取って、こちらのSIM売り場の方まで移動します。でこのSIM売り場に移動する際に、一つちょっと出る際に検疫所がちょっとできまして、というか赤外線を通すスーツケースこう入れて赤外線を通す検疫所がちょっとちゃんとできたらしくて、前は結構スルーしてそこを行けたんですけども、現在はこのその10分の7ぐらいは通せって言われるらしいです。
まあそれだから、スーツケースに実はアイコスが入ってると、これなんだって言って、これ出せって言われて、罰金というふうな感じになった人もいるらしくて、今日本からそのアイコスを持って入国する人がもう激減してるというような話は聞いております。我々もその話を聞いて、カバンにアイコスなんかは入れないで、そこ通るときはポッケに入れて通ったりなんなりっていろいろ考えて、ただね、リスクを冒すのはちょっと大変だと思うんで、アイコスの、持ち込みはやめた方がいいかなと、私個人では思っております。で、画像の方に切り替わりますけども、 DATC SIM のキャリアになります。バンコクの、私2台携帯持っていったんですけども、一方の方はこの DATC、 もう一方は次移りますけども AIS というキャリアの方を入れました。まずはですね、日本から持っていく際、その日本の携帯のを SIM フリーにしておく必要があります。その辺についてはいろいろな調べれば出てくるんですけども、日本の、私はドコモのキャリアなんですけども、ドコモに行って携帯の方を SIM フリー設定にさせていただきました。で、こちらの方で SIM を買って、入れ替えてバンコクで使えるようにしております。これが AIS という SIM のキャリアになります。私2台持ってて、先ほどの DATC と AIS の方を入れました。というのは、1個はこの AIS の互換性がちょっとなかったみたいで、すぐ隣に移って入れたというような現状になっております。で、ツーリスト SIM っていうのがすごく便利で、みんなこちらの方を買っているような状態になります。今映りますけども、これは DATC というキャリアのツーリスト SIM、4ギガで299バーツ、約900円ぐらいです。900円で7日間使えますよという SIM です、ツーリストとして。で、2.5ギガマックスで使えますよという感じです。なんでね、7日間バンコクにいて、こう地図見たり、LINE したりなんなりっていう、そんな使わないと思うんで、全然これで十分になります。例えばね、羽田で Wi-Fi 借りた場合、安くても700円ぐらいですよね、1日で。1週間いて7、7、49で4900円かかりますよね、帰ってきて返すまで。4900円とこっちの299バーツ900円、どっちがいいかという、単にそういうお話です。なんで私は携帯の方を SIM フリーにして、2つとも SIM フリーにして、こっちで299バーツ払って入れ込んだというような感じになります。もしちょっと聞きたいことがあれば、コメント欄に私の知る限りでお答えしますので、コメントとかをいただければと思います。はい、というか、情報もいいからタイの数を見せれかな ということで、空港で換金等々もしました。エアポートリンクというか、地下鉄の方のところがレートがいいので、そこで換金させてもらってます。で、今回、ホテルの方がスクンビットアソークということで、バンコクの市内なんですけども、BTS っていう電車でいうと、そのアソーク駅っていうところの近くのホテルだったんで、電車で行くことにしました。今ですね、これ、空港から、エアポートレールリンクというのに乗って、マッカさんに向かいました。約20分ぐらいかな、5駅ぐらい、4駅ぐらいだったかな。で、マッカさんっていうところから乗り換えて、MRT という電車の方に乗り換えて、1駅スクムビットというところに向かう途中でございます。でね、なんで電車で、今手荷物とかも持ってますけども、なんで電車で向かおうかと思ったのは、飛行機の到着時間が、約5時6時という時間帯で、実は中心街すごく混むんですよ。で、タクシーで行くと、250から300バーツぐらいなんですけども、サザンが9、900円ぐらいなんですけども、2人で乗って、そのぐらいなんですけど、中心部に近づくにつれてすごい混んで、着くまで結構時間かかるんじゃないかということで、
まあ、あの電車で行くことにしましたというか、私毎回電車使ってるんですよ。電車で行くと35-16だから40-50バーツぐらいで行けるのかな、現地まで。まあそんなこんなもあって、エアポートリンク乗車で21分でマッカさん到着で、これが35バーツでした。で MRT のペッチャブリー駅へ先ほど移動してたんですけども、でペッチャブリー駅へ移動してスクンビットっていうところまで1駅5分で、まあ16バーツそんな感じでホテルの方に向かいました。はい、ということで、ホテルの方へ到着して、ご飯を食べに行かなきゃいけないということで、ホテルから、ご飯の方へ向かう道のりでございます。まあね、電車の方で行くと、まあ、乗り換え等々ありますけども、約40分ぐらいでホテルの方に着けたのかなという感じです。まあ、この時間多分タクシーの方へ乗ってると1時間から1時間半もしかしたらかかってたのかもしれないとは思います。ということでね、今回タイパンホテルという、ここはソイ23だったかな、ソーカーボーイというストリートがあるんですけども、そこの近くになります。そこの近くのタイパンホテルというところに今回チェックインというかしました。でもう一方の先輩の方は麻生区駅の近くのターミナル21というところに泊まっているので、今そこへ向かっている途中です。でそこで合流してご飯を食べに行こうということで、どうしてもそこかそのチェックインしたホテルからそこへ向かう途中、そのいわゆるいかがわしいストリートというか、ソーカーボーイストリートという、まあ名物ですよね、タイの、バンコクの、そこをちょっと通っていく感じになります。まあすごいネオン街です。今これ右に曲がるとそうなんですけども、まあきらびやかな通りです。まあバンコクを知ってる人は一度は来た時があるような通りだと思います。まあね、いろんな国の人がごった返している中、まあ日本人もすごく多いです。これ本当はこうやって映しちゃいけないんですけどね、まだ始まるちょっと前ということで少し映させてくれたというか、ここの食べ物屋さん、はい、でそこちょっと私も行きつけの食べ物屋さんでした。まあ店入ってよっていう、もう客引きの女の子たちがこう横脇をこうずらずらと、これからもうどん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 、今8時近くなんですけども、だんだんこう増えてくる時間帯というような感じです。まあ気温もまあ夜になってもだいたい30度、27、8度かな。まあ体感的には寒気なんですごく過ごしやすいです。まあここはすべてそのまあいわゆるゴーゴーバーという店、そういう種類の店がこう横に連なってるというようなストリートです。約100-200メートルもあるのかな、100メートルか200メートルぐらいかなに、何軒ぐらいかな、両サイドにこう散らばって10軒ぐらいあるのかな、そういったタイのバンコクの名物のストリートになります。ここはアソクという BTS のアソク駅の近くになります。で次の駅の7駅っていうところに行くと、そこにもまた7プラザっていう、まあこういったゴーゴーバーのタウンがあります。こっちの方はね、私も一回見に行ったぐらいなんですけどもね。まずこの右手の方にある先輩の泊まってるターミナル21というホテルに行く途中です。ここがね、まあまあすごく大きい通りです。すごく交通量の激しい、まあこの時間こういう交通渋滞でまあ空港から来る際はすごく混むっていったような状態ですね。その上の方にあるのが総区駅ですね。まあ上道路っていうか、はい、これはちょっとここ辺り辺近辺の名物で時計売りです。
安いよ安いよって毎回同じ おじちゃんがこうやってきて、買って買ってって言ってきます。今これ信号待ちですね。結構長いんですよこの信号が。またそのくせ青になるとすごく早くなってしまうという、まあバイクやら車が行き交う、まあバンコクでもここはすごく大きい通りだと思います。はい、すごいバイクの数ですよね。はい、青になったので渡ります。まあ、ここ辺り辺は、まあ、日本でいうと本当に、なんだ、新宿とかそういった部分になると思います。もう本当眠らない街というか、夜3時4時になっても、まあ全然人通りあるし車の通りもあるしというような感じです。でここがBTS 麻生区駅にも隣接しているターミナル21というホテルになります。マネキンちょっと撮りたかったです、はい、といったところで今ここでパイセンとパイセンの奥さんとみんなで合流して、これから、ご飯を食べに行くというような感じになります。はい、次回もまたいろいろ配信していければと思います。長々とご視聴ありがとうございました。で次回はね、できるだけバンコクやパタヤの街並みをだけをあまり解説も入れず、情報も入れず、あこういう街なんだっていうのを流させてもらえればと思います。